こんにちは、かけむらです。インプレッサの動画、すいません、たくさんリクエストいただいているんですけれども、すいません、別のですね、チャンネルの方に移していってるんですよ。マニュアル、英語でマニュアルシフト6 MT っていうチャンネルになるんですけれども、そちらの方にたくさんアップしてますので、またそちらの方でご覧いただけないでしょうか。すいません、無理ます。今日は、伊藤園さんの炭酸ジュースになるんですが、濁りりんごの動画ですね。ご一緒にご覧いただきたいと思います。濁りりんご、果汁 20%。りんごの種別は赤玉ミックスということですね。赤玉果汁 1% 使用ということです。そういたしましたら、まず原材料目の方からご一緒にご覧いただきたいと思います。こちら、りんご、果糖ブドウ糖を液糖に、果実繊維、炭酸ガス、酸味料、香料、ビタミン C ということです。あと、カロリーの方は 100ml あたり58キロカロリーですね。おお、ビタンさんかな、これも。あ、ビタンさんですね。すごい細かい泡が立っております。すごいリンゴの香りがしてまいりますね。はい、こちらが伊藤園さんの濁りリンゴ炭酸ジュースの中身です。細かい泡で、濁ってるんですけれども、パッと見なんかグレープフルーツジュース的な感じもするんですけれども、香りはすごいいいリンゴのいい香りがしてまいります。それではお味の方をチェックしてみたいと思います。あー、しみる。これ炭酸なしの方が絶対美味しいと思うんですけど、とりあえずめっちゃ美味しいです。すごいリンゴのコク深い味ですよね。青いリンゴじゃなくて、赤いリンゴのちょっと熟れたような感じのコク深いアップルのテイストがするんですけれども、炭酸が刺激ちょっと強すぎて、喉越しはその余韻がパッと消えちゃうようなさっぱり感がありますね。炭酸なしで飲みたいですね、これは。ちょっともう一回チェックします。あー、しみる。最後の炭酸いらないんですけどね、こっちあたりがすっごいしみます。で、飲み込むまでですよね。すっごい美味しいです。リンゴのコク香り、素晴らしいんですけれども、炭酸なしが良かったです。すいません、美味しいです。それでは簡単ですが、失礼させていただきたいと思います。